なんだ騒がしいな。はあ、誰だ神にこんなどぎつい下ネタを教えたのは。そうかよ。お前は誰より亜美を可愛がっていると思っていたのに、がっかりだ。照れると可愛い顔するよね。なんだかすごくいじめたくなるわ。お前な。いいわね、その顔もゾクゾクする。ブヒって言いなさい、ブヒって。なんだ、気づいてくれてたんだ。そう、いつだって見ていてくれる、考えていてくれる。ハヤト君にバレるようじゃ私もまだまだね。あの、お願いがあるんだけど。もう我慢できないの。今夜だけでいいから、ハヤト。トイレついてきて。は？プリマベーラって名付けたの。このお店が再開した桜の季節をイメージして作った料理よ。それでね、ハヤト君、これをファミリアの売りにしようと思うんだけど、どうかな。ゲームソフト押し入れに入ってるから出して。ストツーやろうよ、ストツー。よっ、よっわー、ハヤト。まだ一回負けただけだ。弱いやつほど大きな声を出すものだぞ、あやっち。見てたらわかりますよ、好きだってことくらい。何、中学生みたいなこと言ってるんですか。うん、欲しいものは力ずくで奪いに行く、それが芸能界の掟じゃないですか。そうだっけ。そうですよ。リリカに彼氏さあ、多分いないんじゃない、アイドルだし。確かにリリカは可愛いし、おっぱいも大きいもんね。ハヤト君、寝取られちゃったら大変よね。ではカネちゃん、ラノベで言ったら完全に負け拾いムーブ醸し出してるから。はあ、物語の序盤から積極的に主人公に迫ってはダメよ。はあ、この人振られちゃうって思って私悲しくなるの。出汁は和食の基本です。それをおろそかにするとカポ、お出汁ちゃんが泣いちゃいますよ。カポ、お客様に最高の味を提供するという意識をカポ、持ってくれないと私も泣いちゃいます。はやちゃんおかえり。それでさっきからずっとはやちのハミチンの話してるね。はあ、ハミチン、ハミ玉って日本の女の子どうすけべね。ねえホアちゃん、何してんの、食べないの。来年も健康で長生きできますようにってね。けどそれが無理なら、せめてハヤトが寂しい思いをしませんようにって神様にお願いしておいたよ。まったくもって忌々しい面構えだ。ますますじいさんに似てきたな。まあせいぜいばあさんの店が潰れないよう頑張ることだ。他の子に先を越されて焦ってるだけじゃないの。姉さん、実はもう隼人君のこと気になってるんでしょ。はあ、さあ一つくらいあるでしょ、好きな宝。君という人間が普通に卒業すればエリートコースだったろうに。それでもなおおばあ様の店を偉いって。安心して娘を任せることにするよ。ごめんなさい、私ったらあんまりそっくりだから。思い出すわ、あの頃よくマサヒロさんに怒られてた。いつまで喋ってる、八重山二等兵ってね。おや、アミ、あんたいつ帰ってきたの。どうしたんだい、高校生にもなって泣いたりして。また怖い夢でも見たのかい。私が大きい声出す前にちゃんとしろって教えたよな。あ、はい、すいません。あ、ごめんなさい、つい昔の癖で。裏庭に埋めたんですか。やだ、首までよ。およろしければお先にお温泉にお入りおください。それからお温泉はお混浴のみとなっておりますので。
本当によく似ていますね、あの人と。その顔、その目つき、口の利き方、そしてすぐに女を垂らし込むところ。茜と隼人君が来ていると聞いて戻ってきたのですが、もう帰ってしまったのですね。いやー、よかったよ。いい死にっぷりだったよ、リホちゃん。さすが天才子よ。うらー、なになに、どうしたの、リホちゃん。ある日僕は離婚調停を申し立てられ裁判になり、その時に二十歳になるまで会ってはならないと約束を。すまない、全て言い訳だ。お前を傷つけてしまった。すっかり忘れていたわ。リホは私の娘である前にあの人の孫だったわね。長生きして確かめたくなったの。私が産んだのはカエルなのか、それともタカなのか。よう二代目、今年もよろしくな。初詣の後は姫始めか。このデカチン代目。新年早々バカなこと言ってんじゃないよ。けどまあ、この神社は縁結びのご利益もあるらしいから、あんたがどの子とご縁があるか楽しみにしてるよ。私はお料理の仕事がしたくて田舎から出てきたんです。このお店は飲食店で募集に書いてあったから応募したのに、なんでコーヒー専門店なんですか。もう詐欺ですよこんなの。隊長、この子、新しい子って。ああ、私勝つよ、よろしくね。あのほら、ぼーっとしてないでカップ下げて。あら、あんたが集団就職で来たって子。やぼったい服装ね。そうよ。この衣装は私、八重山春江が作ったの。どう、おしゃれでしょ。え、聞いてませんけど。え、すぐ着てみたい。言ってませんけど。そこのあんた、邪魔だよ。やることないなら洗い物でもしてて。あ、はい。おやー、誰かしら。にゃんにゃん、やったー。なになに。にゃんにゃん、大変。ほら、早く並べ、幸子。え、何を。写真を撮るんだよ。新しい従業員が入った記念だ。幸子、お前はチビだから真ん中だ。チビって。ほら、笑え、撮るぞ。